縦と横を切り替えてくれます。皆さんこんにちは、ガジログです。今回はこちらになります。ホヘムのジンバルですね。XE そのキットというモデルをご紹介していきたいと思います。ジンバルと言いますと、スマートフォンだけの手ブレ補正では補いきれないような手ブレ補正を実現しています。そして様々な撮影方法もできますね。基本的には手ブレしないということになりますけども、実際どれぐらいの性能があるのかね、これから見ていきたいと思います。というわけで早速本日も行ってみましょう。まず、主なスペックをざっと見ていきたいと思います。こちらの商品、このキットというモデルになるんですが、こちら3軸のジンバルになりますが、それプラスですね、こちらの LED ライトが付属しているモデルになっています。ですので、自分を撮る場合もそうですし、反対側に向けて外側を撮影するときにね、本当に暗いときに使うことができると思います。加えてね、重さになりますけども、超軽量の 259g となっています。ですので、持ち運びして、ちょっと旅行にとかね、仕事でバッグに入れておくとか、そういったこともね、現実的に可能な重さになっていると思います。そして先ほどもお伝えしましたが、3軸の補正技術になっていまして、まず横のパンになります。そして上下方向のチルト、そしてロールになります。この回転の方になりますが、こういった意味で3軸の安定性を保つ、そういった補正機能がついています。そして耐荷重になりますけども、280g まで対応しています。ということで、ざっとスペックをご紹介しましたけど、これから開封していきたいと思います。ということで、今パッケージ開封しましたけども、まずユーザーマニュアルが入っていますが、しっかり日本語に対応していますので、操作方法など含めまして、はっきりわかるようになっています。そして充電用の USB-C、USB-A のケーブルが同梱されています。そして、こういった三脚もついています。結構ね、しっとりとした動きになっていますね。安っぽい感じ全然ないですね。これね、ちっちゃな三脚で、本当に使い勝手良さそうですね。そして、ちゃんとね、滑り止めもついています。最後に、こちらの本体ですね。最初持った印象になりますが、意外と軽いなという印象です。この製品 259g ということで、やっぱり軽さを際立っていますね。そして箱の下にはね、持ち運び用のこういった袋が入っていました。ここにね、ホヘムと書いてあります。ということでね、同梱物はこの通りになっています。非常にシンプルな構成になっています。ここで重さの方を測ってみたいと思います。このね、全く付属品がない本体のみの重さになりますが、261.5g となりました。そしてもしね、三脚を使った場合になりますけども、294.2g になりました。さらにですね、こちらの LED ライトも加えてみたいと思います。全部で 310.5g となりました。ということで結構ね、こういったものを使ったとしても比較的軽量じゃないかなと思います。では、この XE の展開方法になりますが、ここのね、つまみがありますけども、こういった感じで緩めますね。鍵が開くようなマークがついていますので、ここの部分がね、今緩んでる状態になります。こうなりましたら、ここをですね、このようにちょっとね、力がいりますけど、こんな感じで外すことができます。そしてここまで展開しましたら、今度はちゃんとここを固定しますので、ロック方向ですね。これでちゃんとね、固定されました。このようにして展開させることができます。今ね、かなりグラグラになっていますね。そしてですね、今付属していましたけれども、LED ライトがついていました。このボッチがありますね。ちゃんとはまるようになっています。で、磁石でこのようにね、くっつきますので、なかなか便利ですね。ただちょっとめちゃめちゃ吸着が強いわけではありませんので、ちょっとね、何か当たってしまうと落ちてしまう可能性もありますので、お気をつけください。電源ボタンを入れますと、こうして明かりがつきます。そして同じこの電源ボタンを1回押しますと暖色系になります。そしてもう1回押しますと、これは中光色でしょうかね。このように3色展開になっています。そして明るさに関しましては、このようにマイナス方向、そしてプラス方向でね、こんなに明るくなりますね。そしてこれもちろん磁石になっていますので、このように自分の方に向けて自分撮りすることもできます。ちなみにバッテリーは 2000mAh となっていまして、最大で8時間ほど動作するようになっています。ここの手持ちの部分になりますけども、ここにジョイスティックがついていまして、ここのスマートフォンホルダーの部分を、このジョイスティックでパンチルト方向に動かすことができます。そしてこの2つの小さいボタンになりますが、左側がシャッターボタンになっていて、動画の時は動画のスタート、そして写真の時はシャッターを切るということになりますね。そして右側のこのボタンは機能ボタンですね。1回押しますと、横取りと縦取りの切り替えになります。2回押しますと、ジンバルが初期位置に戻るようです。そしてね、下側にはこのようなね、ネジ穴がついているので、付属の三脚などを含めましてね、様々な汎用の三脚を取り付けることができますね。そしてこのサイドには、
ズームスライダーというのがありまして、これはフォヘムジョイっていうね、アプリを使った時になりますが、ズームとワイドのスライドボタンがついています。そして反対側にはね、電源ボタンがありまして、長押しをしますと電源が入り、長押しをすると電源が落ちるということになります。そして動いている最中に、ここ1回押しますと、モードの切り替えですね。モードはこの説明書にも書いてありますが、パン&チルトフォローモード、そしてパンフォローモード、オールロックモード、POV モードっていうのがありまして、4つのね、モードを切り替えることができ、様々な撮影方法ができるようになっています。この状態になりましたら、こういったスマートフォンをここに取り付けてあげるという流れになりますね。まだね、電源が入っていないので、こういったね、ぐにゃぐにゃの状態になっていますけども、ここで電源を入れてみたいと思います。ちょっと上から見ると分かりづらいんですが、はい。ちゃんとこう、ジンバルとしての機能ね、しっかり動いてくれていることが分かるのではないでしょうか。そしてこのボタンをここで1回押しますと、モードをこのように切り替えることができます。一番左のモードになります。こういう感じですね。ちゃんとね、こう追従してきてくれますけど、ゆっくりとついてきてくれる感じになります。すごいですね。これ完全に今フラットの状態を保ってくれている状態です。そしてもう一回押します。はい。これ今度すごいクイックになってるの分かりますかね。もう一回押しますと、今度また動きがね、このようにくねくね動きますけど、スムーズな動きに切り替わってくれています。すごいですね。こういう感じですね。加えて、このジョイスティックのこのボタンを押しますと、縦と横を切り替えてくれます。こんな感じで切り替えてくれました。もう一回押しますと、はい、横向きにこのように切り替えてくれます。そしてさらにですね、ここのジョイスティックがありますが、こういうふうにね、今右押しますと、このように回転してくれました。はい、さらに今左方向ですね。このように回転してくれています。そしてこれ上方向やってみますと iPhone が向こう側向きましたね。下方向やると iPhone がこっち側を向いてくれているわけです。というわけでこれからね、屋外でどれくらい手ブレ補正効くのか撮影していきたいと思いますので、そちらのサンプルの方をご覧ください。ということでね、初めてね、こういったジンバル使ってみましたが、やっぱりすごいですね。スマートフォン自体の電子手ブレ補正とか光学手ブレ補正っていうのもすごいんですけど、本当にやっぱりこういった物理的なジンバル機能っていうのは非常に効果があるなっていうのが分かりました。そしてやっぱり使用感になりますけども、しばらく使ってみて思いましたが、やっぱりですね、この古い iPhone とか手ブレ補正が効いていないスマートフォンをお持ちの方は特に効果が高いんじゃないかなと思います。やっぱりですね、物理的にこういったジンバル機能がついていますと、スマートフォン側に光学手ブレ補正やまた電子手ブレ補正ですね、そういったものが弱い機種もしくはついていないものであっても、このね
XE さえつけてしまえば、もうバリバリにね、手ブレ補正効いてしまいますので、手ブレ補正に悩んでいる方にとっては、このジンバルっていうのは非常にいいんじゃないかなと思います。というわけでね、気になった方は概要欄にリンク貼ってありますので、詳細の方、こちらの方からご覧いただければと思います。この動画が良かったよという方は、高評価、そしてまだの方はぜひこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。